マリッペチャンネル。こんにちは、マリッペです。今日は映画ウェディングハイをもとにですね、幸せを感じながら生きるヒントについてお話ししていきたいと思います。このタイトルが示すように新郎新婦が主人公なんですけれども、そこに出席する人たちの人生もクローズアップして、そしてですね、変わっていく様というのを描いている、コメディなんですけれども、まあ楽しく笑えて、そして、また頑張ろうっていうふうに思えるような心温まる作品なので、ご紹介したいと思います。今回のテーマはですね、自分の殻を破るということに関して、2点お話ししていきたいなというふうに思っています。その1なんですけれども、結婚式で、ハプニングがありまして、急遽ですね、そこに集った、メンバーで力を合わせるということになるんですけれども、そういった時にですね、せっかくここまでやってきたのに、なんでこんな変えなきゃいけないのっていうふうに考えると思うんですよね。でもそこで、対応していくっていうことは、今までできないとか嫌だなって思っていたことっていうのを、変えていくことになるんですね。で、その変えていくっていうのは結局のところ、新郎と新婦のためということで、2人の幸せを願うからこそ、それぞれがえって思うようなこともですね、力を合わせて、自分たちの殻を破っていくっていうことなんですね。で、もう一つですね、ここにご出演されていた、俳優さんで、今までお名前は、知っていたんですけれども、映画とか見たことがなくてよくは知らない俳優さんがいらしたんですね。でもですね、この作品で、すごく殻を破ると言いますか、もし私が、その人だったらこの役引き受けるかなっていうふうに迷ってしまうかもしれないような役柄だったんですね。もしかしたら役を引き受けるにあたって、葛藤されたかもしれないですし、逆にこの人に、この役を勧めた皆さんっていうのもすごいなっていうふうに感じたんですけれども、結果ですね、今まで私はよく存じ上げなかったんですけれども、この作品を見てですね、ちょっとファンになってしまいました。あ、こんなことできるんだっていうふうに正直驚いたのと、このシーンがあるからこそですね、もう本当に涙が出るくらい笑ってしまったんですね。で、これは自分の殻を破っていくっていうような内容でお話ししてみたいっていうふうに思ったんですけども、このようにですね、先ほどお伝えした、それぞれが、この日のために準備していたってことを少し変更しなくてはいけないって言った時に、新しいことにチャレンジする、自分の殻を破っていくっていうことと、今回のこの役に、チャレンジするにあたっての、自分の殻を破っていくっていうこともそうなんですけれども、私たちって、同じような状況、同じような環境っていうのが、実は好きなんですね。で、変わりたい変わりたいと思っていても、なかなか変われない背景には、環境というものがずっと一緒だっていうことが、ネックになっていることもあるんですね。よく、環境を変えたければ、引っ越しをするといいとか、付き合う人を変えた方がいいっていうふうに、言ったりしますが、それだけですね、環境というものに私たちっていうのは左右されてしまうので、同じ環境にいて同じ状況にいると、そこから抜け出すことってなかなかできなくなってしまうんですね。それを維持しようという働きが、思っている以上に強いからなんですね。で、なかなか環境を変えることができないとしたら、どうやって変えていくかっていった時に、コツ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 、日々やっていくっていうことがもう一つ、変わるきっかけになるんですね。例えばですね、少しずつ毎日 1% でも、継続して、コツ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 やっていくと、1年後には、約ですね、38倍くらいの、差ができてしまうっていうふうに言われたりするんですね。で、やるかやらないかで大きな差ができてしまうんですね。つまり自分のこの現状嫌だなっていうふうに思ったら環境を変える。で、それがなかなか難しいのであれば、毎日 1% でも
本当に15分とか難しければ5分とかでも少しずつ自分を変えていくっていうことを意識しながら、続けていくっていうことが自分の殻を破っていくっていうことにつながっていくんですね。なので、バッと変えてしまうっていうことに、抵抗があるのであればコツコツということでも、1年後にはそれだけの違いが出てきますので、どちらがいいかっていうのはもちろんですね、自分に合うやり方でやったらいいと思うんですけれども、もう少し、具体的なアドバイスが欲しいというのであれば、下の欄から、ご相談いただければなというふうに思っています。あとですね、月2回遠隔ヒーリングというのを行っていますので、ご興味がありましたらばぜひご登録いただければなというふうに思っています。今週があなたにとってもっともっと素晴らしいものになりますように祈っています。ここまで聞いていただきありがとうございます。今日も素敵な一日になります。またお会いしましょう。マリッペでした。マリッペチャンネル。